はようございます、じゅんです。今日は衣食同源 .com さんのプロアマに、招待していただいたのでやってきました。ゴルフ場は太平洋みのりコースです。賞金もたくさん用意されていて、サプリメントですね、 HMB とか BCAA とかいろいろ用意されているそうです。今日はプロが16名、アマチュア16名となっています。私は山里愛プロと一緒にラウンドさせていただきます。今日も楽しくラウンドしていきたいと思います。よろしくお願いします。ミンゴルフの青木純です。今日一日よろしくお願いします。はい、お願いします。行きましょう、もう一枚行きます。せーの、よいしょ。じゃあラスト、でもベスト全然もう70代とかですよね。レギュラーだと60代とかはない。レギュラーで80です、ジャスト。おお、みんなと一緒に回りたいなということで青木からやることになったので頑張ります。お願いします。引いちゃった。ありがとうございます全然転がらない。あ、なので、はい、じゃあ、そう。決めた。そうやんのか。できない。ガッてやっちゃった。今の悪くないですよね。すごいいいボール。ギリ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 。アコン取れたみたいなので名前書きます。青木純。ありがとうございます。今ですね、プロアマに参加されるプロの方々が朝ストレッチをしているということで、今ちょっと見学させてもらっております。はじめまして。今、はい、どこをほぐしてるんですか。今太ももの横をほぐしています。アドレスとかゴルフ踏ん張る動きがあるので、そのためにやっぱ下半身をほぐしておくっていうのはすごい大事なので、はい、
痛いんですか？ここすっごい痛いんです。はい。私はあとは脇の下です。あ、そこもやっぱゴルフするときも、はい、可動域が広がります。肩甲骨とか、へえ、はい、可動域が広がる、はい、直接的にスコアに影響するかどうかは分からないんですけど、ゴルフって長い時間やるスポーツなので、はい、できるだけ柔らかくしてスタートした方が後半もしっかり、後半になってもいい動きができると思います。はい、いいですよ、すごい首、首のあんたの動きは死んだ魚みたいな死んだ魚、よく超えた魚誰がよ、あんたよ見てるとやりたくなってきますね。多いです、すごい女子プロでも思ってる。あ、そうなんですね、はい、スポーツ界では多分流行ってますよ、筋まくりですって。多分あんまり普通の人知らないかもしれない。プロアマは女子プロの方は最後に打つらしいんですけど、今日はもう最初に打ってもらってるからなんか変な感じだとおっしゃってます。すごーい、めっちゃすごい。今日やっぱ止まってくれますね。どうしようかな、7番ウッドでドローかかっちゃったら、なんか、アバウトで打ちます。あ、乗るけど、ちょっとね、めっちゃ手が、めっちゃ手が動いた。マネジメントはね、正解ですね。うん、ちょっと、ね、ピンをしなくて塗り替えられる？出して、名前をかける。一旦名前やな。バズった。バンカー左スレスレぐらい。やばい、やっちゃったわ。これはバンカーだ。狙いどこないですよね、バンカー上しか。ここそうなんですよ。でも多分飛ばないからって左が狙ったんですけど、はい、ちょっとつま先上がりで起き上がって右出ちゃったって感じ。バカじらせやった。ちょっと起き上がっちゃった。そうですよ。でも起き上がりやすいですよね。なんか近く感じるから。うん、確かにありますね。それはちょっと短く持ったりするんですか？あ、下に右に置いたりします。はい。あー、届いて。うまい。うまい。ナイス。うまい、うまい。ありがとうございます。ですよね。得意なクラブとかあるんですか？まあでもドライバー意外と好きかもしれない。はい、めっちゃいいですもんね、ずっと。でも本当たまにアドレスイップスなるときはあります。あ、構えてて。どこだみたいな。そうなんですね。あるので。へえ。あとアイアンも好きなんで。はい。はい、あ、じゃあ基本何でも。あ、でも小技がね。良ければもっと多分スコア出ると思います。めっちゃ良かったじゃないですか。たまたまです本当に。そうなんですか。へ、イップスになった時ってどうするんですか？なんかスイングのイップスとかはないんですけど、はい、アドレスが私イップスになっちゃって、もうどこ向いてるか分かんないみたいな。なんか本当にこうしっかりくるところが探せない時があるんですよ、はい、だからこう長くなってくるアドレスの時間が、アドレスが長くなっちゃう、大変です。はい、前半お疲れ様でした。ありがとうございました。なんとですね、すごい3バーディーです。3
3アンダーすごい、ノーボギーは嬉しいですね。はい、そうですね、ノーボギーバーディーはその時の調子なんですけど、やっぱボギーがね、ない嬉しいですね。めっちゃ入りますしね、すごいですね、すごい、本当珍しいですよ。あ、本当ですか、はい、逆に珍しいです。全然そんな感じないですけど、うん、もうショットも、あ、ショットも今日いいですね、ブレずに、はい、良くなってきました。すごいピン刺して飛んでくんでやっぱプロだなっていう、もうすごいショットばっか見せてもらって。ありがとうございます。奥さんもすごいです。私は結構ね、必死の、いやいや、必死に耐えてる感じですね。ナイスプレーですよ、本当に。私はだっけな、10オーバーかな、4-6で、まあ、いや長いのに本当ですよ、めっちゃ頑張ってますね。頑張ってます、本当にすごい必死のね、必死の。はい、ということで後半も、はい、よろしくお願いします。お願いします。